はい、ということで今日は、タイトルにもあるように、台湾留学生のちょっと忙しめの一日を Vlog していこうかな、Vlog していこうかなと思います。今日はね、今からちょっと午前中は僕が通ってた留学センターの予備校に、予備校の方たちから説明会をしてほしいっていうことだったので、そっちの方に行きたいと思います。うわ、今日めっちゃ天気いいね。好，嗨，早安，可以这边吗？我再拍一点。好，你一个人讲可以吗？嗯，你一个人说。我一个人吗？对，然后你的学长也会来。嗯嗯嗯。然后就是看，你可以，你来讲好了，学长坐旁边。嗯嗯嗯。看会不会需要补充什么？因为我来拍电脑。可以哈。OK。来。那我要看那个 PPT， 这里 PPT 在这里。然后跟他们介绍吗？对对对对对。是吗？对。可以吗 ？OK。比较在乎的是你们校园的分享，这样。那个我的学长说，那个他那个介绍，他那个学弟妹，他们。嗯，你就当做是你要来，你上次不是有拍影片吗 ？Vlog 的话，你怎么介绍原治大学？你应该知道吧？嗯。对，大概介绍一下。OK， 可是要有40分钟呢。四十。嗯。四十，哇哦。好，那我可以。那个，我が PPT を使って説明しろって言われたんですけど。ありがとうございます。いいですかね。できるかわかんないです。ああ、やべ、超緊張する。哎，不用。はい。来说，是你要说还是学弟要说？什么意思？是谁要分享？我都可以啊。我也两个都随便讲。ということで、今から始めていこうと思います。ちょっと話。聞いてたのとちょっと違ったんですけど、説明とかいろいろしていこうと思います。11人か、少ないか全然少ないっすか、マジ緊張する。めちゃくちゃ多かったよ。 YouTube でライブストリーミングして、それでなんかリンクがみたいなやつだった。你要教他怎么做。以后你毕业了我要靠他。どう？对啊。キャンパス歩いてたらいっぱい外国のお友達がいますみたいな、そういう感じ。読んでなんか自分のなんかエピソードです。そうそうそう。え、你们可以弄，我要做报告用。来，你们讲，你们讲，我要拍照做报告用。报告。緊張するね。緊張してきます。無駄にカメラが一台あるんでね。余計に緊張しちゃう。そうやな。哎，等一下，我们会订午餐跟饮料给你们哈。对。对，可是要等一下，因为饮料店11点才开。皆さんこんにちは。オンライン台湾留学フェアにご参加いただきありがとうございます。学校内に多くの外国人留学生がいて、僕たち含めて、他にもスワジランドっていうところが多いですね。アフリカとか、アフリカと、まあ、東南アジア。アジア国内、アジアだけじゃなくて、まあ、他の欧米だったりとか、いろんな地域からの学生がいます。学部一つ一つに英語で受ける学科が設けられていたり、あと国際交流とか、他の国の学校と交換留学とか、そういう、なんていうんだろう、国際交流の機会がとても多く設けられています。まあ国外にいっぱいその姉妹校があるので、交換留学とかもすごく盛んですし、まあでも今ちょっとそのコロナの影響であんまりあれなんですけど、まあうちの学部だったら国際教養大学、日本の秋田の国際教養大学とかとたまにそのプロジェクトを一緒にやってるっていうのを聞いたりするので、そこはまあ一つのここの強みでもあるかなと思います。現地大学を選んだ決め手は何ですか？僕はまず外国人生が多いっていうところに惹かれて、でプラス日本人が少ないところに行きたかったんですよ。で今現地大学の日本人留学生は僕たち含めて12人しかいないので、そこを一つの決め手として選んだのと、あとプログラミングを勉強したかったので、現地大学のプログラミングはレベルが高いっていうので
有名だったので現地大学を選びましたね。そうですね、僕の場合はまあ立地っていうのもあるんですけど、この桃園っていうその位置はすごくいいなと思っていて、田舎すぎず都会すぎずっていう場所なんですね、この大学の周りが。まあでもその他の人からしたら何もないじゃないかっていう人もいるんですけど、まあそこのその田舎すぎず都会すぎずっていう部分で、そのあんまりその遊ぶものがないっていうのもいい環境だなと思いますし、まあ台北に行くにしても1時間ぐらいなので、まあ位置関係ではすごくいいかなと思ってます。あとはそうですね、まあ新しめの私立大学ってことで、その環境も結構その整っているので、寮とかもまあ僕は全然その嫌だなとかはあんまり思わなかったので、そうですね、まあ環境で選んだっていうのが一番ですかね。時間になりましたので、たくさんの質問をいただきありがとうございますけど、現地大学の方もご丁寧な説明ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました、はい、ありがとうございました。他问了一堆问题我都看不懂どうね对啊是什么问题怎么这么多啊结束了疲れた疲れた、啊、好累好累怎么样有学到什么吗有大概懂啊可能要顺一点啦、啊、下一次就是顺一点会比较好这样子やばいね見てほら今上がってるよ什么你们两个要喝什么查了吗看了没你们有菜单吗还是有都是的那我要新鲜水果茶。新鲜水果茶一样的吗？两个。为什么两个要一样？不知道。啊？どうや中国語とか。中国語ですか？中国語は今。なんかさ、そういうさ、偵察をするの忘れてさ、大丈夫かなみんな。ああ、なるほど。まあ、俺はまあ中国語の学部なんで。あ、そっか。まあ、なんとかやっていけてますよ。友達とかもまあ普通にって感じ。はい。日本人か中国語の学部、うん、中国語というか、台湾人のクラスにいたら、なんか、みんなと浅く広く仲良くなりません？深くっていうわけじゃなくて。そうね。どんどん絞っていくから大丈夫、これから。そっからもう、なんか人ばっかり。いや、マジで。すごくない？めっちゃ増えてるじゃん、あの。何ですか？あれ、何だっけ？登録者ですか？そう。そう、今。びっくりしたんだけど、俺。俺もね。上みたいな。めっちゃ増えてるやん、と思って。超びっくりしたんだけど。撮るのに慣れてないんですよね。何が？こうやって動画撮るのに。向けられるのって嫌じゃないですか？こうやっていきなりこう喋ってて。ああ、確かに。ですよね。俺もそれ嫌な人なんで、その。自分で嫌なのやつ。自分、そう。向けられる側の気持ちが分かるんで、もう人にも向けてないですよ。って相手大丈夫かなとか気にしちゃって、今まで GoPro のあのちっこいので撮ってたんで、GoPro だったらさ、ちっちゃいからあんま気にならないけどさ、このガーンってやつがあるじゃん、やばってなるよね、それ。この一眼こっちがあったの、いや、これは親が昔買った10年前のやつ。いや、でもさ、よくない？そういうさ、引き継ぎできるのいいよね、カメラって。なんかいいのってさ、続くよね、それがね。那呢？耶！哇哦，谢谢。饮料，等一下哈。好，没关系。谢谢。タダ飯だ。うわあ、カチカチ。いただきます。いただきましょう。いただきましょう。大丈夫かな？どんなもんかめっちゃ気になるんだ。これもちょっとかす。いや、ほんま。それがめっちゃ惜しいよね。あんなにさ、ビッグカメラで、うまそうだぞ。ビッグカメラでさ、めっちゃさ、うまいぞ。拜拜拜！我要看你的 vlog， 到时候。好啦，有什么事情我再 text 你们。好，感谢你们。谢谢，拜拜。はい、ありがとうございました。失礼します。はい、ということでまず午前中の説明会が終わったんで、これからもうさっきただでっていうかご飯とか説明会した代わりにくれたので、今から。午後の別のもう一個の方に参加していきたいと思います。さっきなんか自分の言ってた予備校サポートしてくれる会社の説明会って言ったんですけど、ちょっと違ったみたいで、なんか知らないところの説明会に参加してきました。でこれからは日本の企業になるのかな、まあ、アメリカで会社運営されてる方
の中華圏留学生向けの説明会の方にも参加していきたいと思うので、今度はそっちの方に行こうと思います。やばい、重すぎる。このジュースもさっき説明会した時にくれました。はい、ということで寮に戻って、待って、ルームメイトいないよね。いない、OK。ということでルームメイトじゃなくて寮に戻ってきたので、これから2時かな、今1時くらい、もうすぐ1時なんで、これからあと1時間後にそのさっき言った講演会じゃないけどオンライン講演会があるので、それまでデータを移行していこうかなと思います。逆光で見えづらいかもしれないけど、あと後ろにある服とかは気にしないでください。寮だけもう生活感が出るのはもう避けられないんで、これは本当申し訳ありません。はい、机の上にトンシーが多いじゃなくて、机の上に物が多いけど気にせんでね。データ移行中です。はい、てなわけでもうすぐ始まるんで、これから説明会の様子、内容はもちろん撮っちゃいけないんでね、ここからタイムラプスかな、タイムラプスで様子だけでもお伝えできたらなと思います。ってことで、ハックジャパンの戸村ひかるさんという方のお話を今回聞かせていただいたんですけど、戸村さんはアメリカシリコンバレーとかで、シリコンバレーで起業されて、他の人材育成面だったり企業評価サイトだったり、あと投資関連の企業を運営されている経営者の方で、今回はその戸村ひかるさんから、お話をいろいろ聞かせていただきました。今回のテーマとしては自分理念の見つけ方というお話だったんですけど、とても勉強になるお話をしていただいたので、自分のしたいことだったり目標だったりがまた改めて整理できたかなと思います。これからはまだ4時過ぎなんですけど、ちょっとご飯食べたいな、早いけどちょっとご飯食べたいなと思います。今日出したい動画の編集とかもしなくちゃいけないし、夜は大学の課題の勉強もあるんで、課題、友達と一緒に課題をしなくちゃいけないんで、ちょっと早めに食べていこうかなと思います。土日が学食が空いてないんですよ。空いてるところもあるんですけど、ほとんど閉まってて外に出るしかないんだけど、ちょっと今日は時間がないのでコンビニで買ってこようかなと思います。で、その前に日本から送ってもらった炊飯器があって、こういうのなんですけど、ちょっとティッシュついてるけどこれでちょっとご飯を今から炊いてコンビニに行ってご飯買ってこようかなと思います。言うて時間がない時はこうやってコンビニで済ませることが多いかなっていう感じですね。ってことでご飯を買っていきたいと思います。
やっとご飯が炊き上がったんでご飯食べていきます。ってことで今日はご飯っていうかさっきコンビニで買ってきたのがこれになるんですけど、あっつっ。ってことでこれ、このなんだレンチン して食うやつやんって思った人いるかもしれないですけど、これマジで超うまい。だからもう台湾来た時にマジ食ってみたがいいと思います。この人知ってる人いるかな？ピーター・マッキーノンっていうめっちゃ海外で有名っていうか、の YouTube の登録者も500万人とかのすっごい有名な Vlogger、まあ、YouTuber でいろいろ映像関係の仕事とかしてる人なんですけど、最近この動画見るのにハマってて、英語の勉強にもなるし、かっこいいし、映像が一つ一つ。映像一個一個がかっこいいんよ、この人の。そんな感じですかね、今のところは。この動画見た？多分先週、一個前の動画で上がってると思うんですけど、まあちょっと長くなっちゃったんで、ポッドキャストみたいな感じで、音声だけ聞いてもらえればいいかなって思ってます。結構20分くらいあるんでね。で、これから少し、動画編集、この残りを編集して、でさっき友達がの課題をしようって連絡してきたんで、これから編集が終わったら9時くらいだったかな、課題を、大学の課題をしていこうと思います。大変だね。我不太明白我们要做什么。你看不懂吗？上面有那个，上面有写。会员登入在这里，在这里那个输入加密吗？然后去会员登入之后，老师要给你传那个，给传那个。いい。